続きましては、千葉県内の活動報告に移ります。まず最初に、千葉県環境生活部環境政策課政策室室長、横尾明宏さんより、新エネルギーの導入に向けた千葉県の取り組みについてお話しいただきます。それでは、横尾さん、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、ただいまご紹介に預かりました千葉県庁環境政策課横尾と申します、よろしくお願いいたします。本日は20分ほどですねお時間をいただきまして、千葉県庁が進めております、新エネルギー、再生可能エネルギーですねの取り組みについてご報告をさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。県庁でですね、新エネルギーをですね、活用推進しているんですけども、なんで県庁がやってるかと言いますと、先ほど来、開会の森田さんの挨拶がありましたし、先ほど上田の時間さんもありましたように、やはりですね、東日本大震災がきっかけでございます。3.11 ですね。皆さんも経験されたと思うんですけども、3月11日というのは金曜日だったんですけども、土日挟んで月曜日にですね、突然ですね、電力が停電してしまったということがあったと思います。その後ですね、計画停電ということに、なっていったんですけども、それまではですね、やはり電力というのは、国の政策であり、電力会社が供給しているということで、先ほどもお話ありましたけれども、スイッチを押せば、照明がつくと、テレビが見られると、そういう状況であったと思うんですけども、全くですね、想定外の、ことでございました。ということで、千葉県でも、省エネルギー等対策推進本部というのを、23年の4月に設置しております。何をやるかといいますと、東日本大震災に伴うですね、県内における電力供給不足の対応、これですね、どういうことかと言いますと、簡単に言えば節電のお願いです。新エネも重要なんですけども、電力供給不足を、避けるには節電が一番効果的でございます。現在ですね、東京電力管内で約 10%、震災前に比べて節電されていると言われております。かなりのですね、量になります。今日は暖かいんですけども、今年の冬寒かったですし、去年の冬も、寒かったです。節電の取り組みは進んでいるんですが、やはり電力の供給の需給関係がですね、大変逼迫しておりますので、引き続きですね、無理のない範囲でですね、節電にご協力していただければと思います。で、もう一つがですね、県内における省エネルギー、新エネルギーの一層の推進ということで、今日お話しするですね、取り組みになります。その推進本部の下にですね、新エネルギー活用推進プロジェクトチームというのをですね、作りまして、県庁が一丸となって、新エネの推進に取り組んでいるところです。下に4つのチームを作って取り組みを進めております。それでですね、翌年の24年3月29日に、この新エネルギーの、プロジェクトチームで、推進方策というのを作りました。17ページにですね、その詳しいものをお付けしてありますが、何を目的にするかといいますと、まずは、環境負荷の低減、電力の分散確保、それから地域経済の活性化、これを目的にこういう推進方策を作りまして、4つの、促進をやっているところです。民間事業者のプロジェクト展開の促進、市町村のプロジェクト展開の促進、県民による取り組みの促進、
試験自らの取り組みの促進でございます。でこれ、民間と市町村へのですね、プロジェクト展開の支援なんですけれども、32ぐらいですね、提案があったんですけれども、その中から5つの、プロジェクトを、選定させていただいて、県としても支援をしているというものでございます。支援といいましても、補助金ということではなくて、情報提供ですとか、いろいろ手続き面での支援ということでございます。新昭和というのは、住宅メーカーなんですけれども、そこの社有地に太陽光発電のパネルを貼るということで、市原市のものはですね、すでに昨年の10月稼働しております。それから次の日本開発工業と共栄海運、これはですね、砂利採取場、千葉県木更津とか、君津の方はですね、砂利、良い良質な砂利が取れるところで、その跡地にですね、太陽光パネルを貼るというものです。で4つ目のですね、大多喜町、小水力発電ということで、これは実はですね、昭和30年代までに東京電力さんが、発電をしてたんですけども、小さなものだったんで、あまり効率的じゃないということで、廃止してしまったんですけども、まだ水路と施設残っておりますので、それを町がですね、再利用してですね、小水力発電しようというもので、小水力発電の場合、許認可、水利権と絡んで、ちょっと手続き大変なんですけど、これも1月25日に許可の出まして、来年にはですね、来年度にはですね、稼働するのではないかと思っております。で最後の東京応援システムというのは、データセンターなんですけども、太陽光発電と蓄電池で、運用しようというですね、そういうシステムでございます。固定価格買取制度の仕組みについてご説明しようと思ったんですけども、今日皆さんですね、知識のある方が多いと思いますので、時間の関係でこの辺省略をさせていただきます。先ほど、太陽光の場合、42円1キロワットあたりですね、という買取価格で、買い取るというお話ありましたけれども、私、家でですね、東京電力の電気料金のお知らせが毎月来ますよね。そうしますと1キロワットあたりですね、割り返すと27円でした。ですから、売値よりも買い値の方が高いということで、随分高い価格ですね、今、買い取っている状況にございます。太陽光以外にもですね、それぞれ風力ですとか、地熱、中小水力、それぞれ買い取り価格が決まっております。これはバイオマスの例ですね。それから県内でどんな状況かといいますと、再生可能エネルギーをですね、設置する場合、経済産業省の設備認定というものを受ける必要がございます。11月末までのデータが公表されていますけれども、まずですね、メガソーラーっていうのは1メガっていうのは1000キロワットです。大体年間の発電量で一般家庭300件分になります。これが、認定されているのが、30件ということで、全国の都道府県の第3位となっております。太陽光については順調な滑り出しをしております。それからバイオマス、これ1件なんですけど、これはですね、実は新規のものではなくて、今までもこういった例えば市町村のクリーンセンター、清掃工場ですね、これがですね、昔の法律で電力を売っていたんですけども、この新たなですね、固定価格買取制度の方にですね、移行したというものでございますね。メガソーラーの出力は、関東地方では最大となっております。現在ですね、2メガワット未満という比較的小さなものが事業化されておりますけれども、今後ですね、もっと大きなもの、数十メガの事業化もですね、進んでいるところでございます。これが太陽光発電の認定状況で、家庭用、10キロワット未満なんですけれども、これが件数、出力とも8位、メガソーラーの方が件数が3位で、出力が8位となっております。
これが全国の順位になります。家庭用が8位、メガソーラーのが3位ということで、今のところ件数は多いんですけれども、やはりメガソーラーって広い土地が必要ですので、一番は北海道ですね。千葉県の場合、出だしはいいんですけども、首都圏に位置しておりまして、土地の価格も、高いですし、空き地もそんなにないということで、出だしはいいんですけども、今後どうなるかというのはですね、もっと広い県がですね、上回ってくるとは思います。それからですね、県で補助事業をやっております。住宅用の太陽光発電設備補助事業ですね、設置補助事業、導入補助事業。今年度の予算3億円です。昨年度は1億円。来年度もですね、今予算を議会に上呈しているところですけれども、3億円を上げさせていただいております。仕組みとしましては、千葉県が市町村に補助して、市町村が設置される、県民の皆さんにですね、補助するという間接補助といいますけれども、そういう形をとっております。なぜ直接、県民の皆さんに補助しないかといいますと、国でも制度ありまして、市町村でも、制度を持っていると。そうしますと、申請する方は、県と市町村、両方にですね、設置しなければいけないので、その辺の手間を省くため、そういった意味合いでですね、直接ではなくて、市町村に補助するという形をとっております。昨年の例で、件数で1947件、補助金1億円予算だったんで、実績は9600万、今年は補助件数4700件ぐらいになる見込みでございます。これはですね、国の補助制度の受付件数で、ご覧のような、状況になっております。これも件数だと第8位ですね。千葉県の場合、人口が全国で第6番目の人口ですので、このぐらいの数字になるのかなと思っております。それから風力発電なんですけども、新規の認定というのはないんですけども、既存の設備というのがございまして、県内には50機、容量で約 6.8 万キロワット、68メガですね、の、設備がございます。ただしですね、風力というのは、風況、風のですね、一年中安定した風が吹かなければいけないので、採算を考えると、千葉県内だと、銚子の方、県の東部の方に集中しております。両市で、千葉市、ごめんなさいね、銚子市、旭市で40機、がですね、今ございます。それからですね、これは県が絡んでいるものではないんですが、銚子沖に洋上風力発電システムの実証実験をやっております。ネド、それから実際実施しているのは東京電力、東京大学、鹿島建設、三菱重工業の共同のプロジェクトです。これはですね、国内初の沖合における洋上風力発電でございます。風車の組み立ての方はすでに去年の10月に完了しております。1月に運転開始予定となっておりますけれども、昨日現在まだ動いてないので、今月中には動くのではないかと思っております。で、設置場所はですね、銚子沖 3.1 キロ、発電容量は2.4 メガワット、2400キロワットということでございます。銚子沖って意外とですね、遠浅で、この辺はですね、洋上風力の可能性があると言われております。ただ設置費用がですね、洋上の場合、陸上に比べて約3倍かかると言われております。それから水力、水力なんですけども、実はですね、ここに書いてありますけども、環境省で調査をやりまして、ポテンシャル調査ということで、可能性の調査をやってるんですけども、千葉県の場合、沖縄県と並んで、全国の最下位です。なぜかと言いますと、千葉県の場合、山がないんですね。平均標高、県を平均するとですね、全国で一番標高が低い県なんですね。ということで、南房総の方では、山300メートル級とか400メートル級の山ありますけども、
この辺、船橋とか千葉、柏の方平地ですので、この辺でちょっとですね、可能性が低いということなんですけども、県の浄水場とか給水場、それから先ほど、お話ししました大多喜町等でですね、施設を利用した小水力発電の、設置計画などがございます。すみません、ちょっとスライドがですね、動かなくなってしまいました。じゃあその間ちょっと資料の方でですね、すみません、失礼しました。それからバイオマスなんですけども、バイオマスはですね、1件認定されてるんですけども、先ほど言いましたように、既存の施設ですね、それから実際、前からその RPS 法ということで、バイオマスの施設あるんですけども、これが17施設、そのうち13が市町村、それ以外3つが民間の施設ですね。でバイオマス、実はですね、課題がありまして、燃やすもの、建設廃材ですとか、ゴミとか、そういうのの安定的確保がですね、難しくて、採算ベースにあるためには、結構難しいと言われております。それからですね、県でも、進めております。県誘致を活用して、メガソーラーの事業者を募集しました。で、2カ所でですね、12月に決定いたしました。一つが普通の配管送電線用意ということで、ここが4メガ。それからもう一つが袖ヶ浦浄水場ということで1メガ。もともとですね、空き地だったところで、その収入がですね、年間3000万、1番の場合ですね、2番の場合でも300万ということで、これ20年間の固定価格で決まっておりますので、そうすると6億円とか6000万とかですね、県の収入になりますので、一石二鳥ではないかなと思っております。それからもう一つ、小水力の発電ということで、これ、ポツゲというんですけども、市原に工業用水の取水場がありまして、そこにですね、発電機つけて、事業者を募集しました。これもですね、設置場所は22平米ぐらいなんですけども、年間の収入は1500万ということで、いただけるようになっています。それから県水道局の取り組みということで、県水道局でもやってるんですけども、今まで、先ほどの3件は売電なんですけど、これは自らが地下処理するということで、どういうことかと言いますと、給水場というのがございまして、皆さんのご家庭に水を供給する場合、浄水場から途中、ご家庭まで遠いとですね、途中にポンプ場、給水場というのがありまして、そこにですね、圧力が、水圧が高い場合がありますので、弁をつけて圧力を調整しているんですけども、そこに発電機をつけて発電しましょうという取り組みでございます。すでにですね、幕張と妙電というんですけども、2つでやっておりまして、新たに、ここ船橋市ですけども、北船橋給水所でございまして、そこでも、計画がございます。以上で、ご説明は終わります。県の取り組み終わりますが、これからもですね、こういった事業者の支援、それから、県自らも、進めていきますけれども、先ほどのですね、上田の取り組み、大変面白いですね、取り組みではないかと思います。再生可能エネルギー、自然エネルギーを進めていくにはですね、やはりですね、民間事業者もともかく、市民の皆さんのですね、意識ですとか、実際に執行するということがですね、大変必要かと思いますので、県としても応援していきますので、皆さんのですね、今後の活動を期待しておりますので、よろしくお願いしたいと思います。以上でございます。ご清聴ありがとうございました。